25万リアになります。25万、いや、できる上に勤勉だなんて本当素敵な殿方、魔物討伐のクエストです。ありがとうございます。ちょっと待った、エマ・ブライトネス、ノルの幼なじみです。気まずい雰囲気。ちゃったの？くそ、そんなわけなかろう。本当ですか？本当？なあ、ニソの疑いの眼差しは？ったく、哲彦のやつ、なんで電話なんだよ。ちょっと俺部屋行ってくるわ。え？はい、もしもし。LINE ありがとう。今大丈夫？もちろん。演目のイメージなんだけど。あれ？そういうこと。違う、そうじゃなくて。志田さんとの関係は知っているし、やりたいことのイメージとか LINE に送っておいて。うん、ありがとう。やっぱり勝さんからだったんだね。うん。一華、動くな。何、やめ。やはり！遊んでくれてるんですね。これが一華の口だ、間違いない。どれどれ。あ、上杉さん、クリームついてますよ。お兄ちゃん、四つ葉さん。まさかの四つ葉、切り抜いてた。さっき。あの、相馬殿、今から少しだけ暴言をお許しいただいてよろしいでしょうか。ん？許可しよう。アルベルト殿に王位を戻す気はありませんか。そして相馬殿を我が国にください。はぁ、いっそ姉上もつけるので皇帝になってほしい。あなたは自分が何を言っているのか分かっているのですか。そうです、ダメに決まってるでしょ。相馬は私にとって、王国にとって必要な人間よ。ごめんなさい、取り乱したわ。剣に手をかけるんじゃない。アイシャ、ステイ。私の扱いが雑じゃないですか。優しいのね、お兄さん。ここって召喚通り。お兄さん優しいから、特別なご奉仕してあげる。あら、え、お、ちょっ、なんなの急に。二人とも、なんで無言。若様、どちらへ。悪ふざけが過ぎるぞ。悪ふざけ。若は非常入部で奥庭へ強引にならぬよう慎重かつ積極的に誘っておりましたのに、あろうことか商売女を買おうとしたので引き止めたのが悪ふざけと。急に早口でどうしたともえ。てか見てたんだろ。ええ、まんざらでもないご様子でした。そんなことを。私たちではご不満ですか。関係ないだろ。ミヨ。ええ、ともえさん、今この場で私たち二人と関係を持っていただきましょう。若さ、さあ、ちょっと待って、頭を冷やせ。そういや、宿屋は2階だった。お召し物もズタズタです。一体何が。桃色の霧、雲の糸。ああ、そのお召し物では大変ですね。ちょうどルグイさんが魔防具を完成させたそうです。試着をしに行ってみては。
いろいろさしてくれてありがとう、エマさん。